手を触れる作業で、法令と実態のギャップがありますよね。で、人材不足、赤字8割、価格競争、成長産業が少ない、老舗優勢で、増車イコール赤字という体質ですね。ハイリスクローリターンの業界であります。じゃあどうやって成長産業へ改革していくのか、4つのステップですね。一番最初、早すぎた償却、トラックの償却期間って5年です。で、税務上のボカは5年で1円になります。リースもほぼ、5% ですね。残価ボカの数ですね、ファイナンス組み合わせ5年後の価格というのは大体 5% から1円までの金額であります。本当にそうなんでしょうか。皆さん5年のうち5年経った車売却したことあると思うんですけど、10年経った車売却したことあると思うんですよね。1円でしたかっていう話ですね。そんなわけないですよね。我々中古トラック情報誌やってます。そうすると中古の価格がよくわかる。我々が仕入れる業界の価格に対してお客様の手元に届く販売店頭価格ですね。1円なわけないですよねということです。でここを償却しきっちゃったものに関して、じゃあ再度そこに値段つけたらどうなるんでしょうかということをやってます。で財務指標の改善をします。で2番目、増収増益型構造を定着させましょう。でこれも同じでですね、5年で償却が早すぎるというところを、じゃあ10年償却型にしたらどうだろうか、これをシミュレーションしました。3番目、コスト効率化、投資効果最大限。何言ってるのかということですね。皆様の運送会社の最強のスタンスご存知でしょう。運賃、輸送原価が一番安くなる方法ですね。これが最大限の投資効果をスタンスとして持っている運送会社さんです。佐川さん、大和さんですね。ネットワークがちゃんとしていると。拠点があって、その拠点には整備工場があって、倉庫があって、ね、下請けさん出すにも取りに来てくれるわけですよね。大きい車で運んできて後輩がすると。要は効率がいいということでね、駐車場も自前です。ほぼ借り物ではない、自前です。駐車場代はかからない。燃料は一番安く入る。で、倉庫に大量輸送が出て、小分けのセンターまで。センターまで取りに行くコストがないわけですね、大手さん。ということで、どうでしょう、皆さん、自社の整備工場を持っていらっしゃるでしょうか、倉庫を持っていらっしゃるでしょうか。ということですね、これを最大限に設置したものが一番安く運べるわけです。なので、同じ運賃もらっても利益率が高いということですね。最後、業界のレベルアップ。先ほどその相場の話をしました。運賃相場、誰が決めてるのかだと、みんなで決めてるんですね。ここにいる皆さんが4トン車で200キロのコース、高速代使いません。4トンのウィングで200キロ走ってきます。25日からです。さて、輸送原価いくらでしょうかというところ、皆さんばらつきがあると思います。でも、誰か1社が安くやってしまったら、その運賃相場って走りますよね。いや、2万2000円でやりますよ、うちは。2万2000円あるわけないですよね。でもそういう方がいらっしゃるということで、なぜそういう方がいらっしゃるか。原価計算ができないからですね。キャッシュフロー、ひょっとしたらこんだけ収入があればやっていけんじゃないか、そういう経営されてる。そこを教育していかなきゃいけないですよねということで、この1、2、3、4のステップを積んで、ミルクなる産業にしていきたいなと、私たちは日々活動しております。はい。簡単高収益運送事業。結局、グリーンエコを進める上で、どうでしょう。コストかかりますよね。担当者1人つけて、集計して、燃料、燃費改善効率がそこで何%その人の人件費が出れば、エコですね。それ以上になって初めてプラスになりますけど、やっぱりエコやコンプライアンスを遵守していく上ではですね、本業を儲かってないとなかなかいけない。なので今回は特に本業を儲けてくださいということで、高収益運送事業、どうやって持っていくのかということですね。
まず一番最初は見える毎日の利益ということで、ここにいらっしゃる方々はほとんど運送会社の方だと思いますけども、昨日の利益が見えている方いらっしゃったら手を挙げなくて結構ですけども、なんとなくこれ分かってるよと思ってください。でそうじゃない方は何パーセントいらっしゃるでしょうか。昨日の利益が見えてない会社ですね。僕の経験上ほとんど昨日の利益算出している会社はいないです。今までお会いした経営者の中でも、先月の資産表おおよそ見えてるよという会社は100社に1社あるかないかですね。 1% 未満です。でその利益分析が出てくる見えますと、課題が見えてきますね。じゃあどこが悪いんでしょうか。人件費が高いのか、燃費が悪いのか、修繕費が多いのか、そういったところが業務分析してれば見えてきます。で投資効果測定、さっき言ったやつですね。5台しかない会社は倉庫作っても難しいですよね。倉庫と売り上げがあるから、じゃあどうしようか。整備工場、3000万かけて整備工場を作ります。こういう台数5台です。合うわけないですね。そこのどこから先に設備投資をしていくのがいいのかというところをその測定が分析することによって見えてきて、で増車イコール増益ですよ。これはもう先ほど言いましたけど、償却の適正化ですね。車の価値を測っていって、落ちた分だけ償却しましょう。それによって、強い財務体質ができてきます。これは強い財務体質には、当期利益と、あとは今まで償却しきっちゃった1円の玉をですね、集めていきます。でこれが実際いくらだったのか、トラックを査定すれば分かりますね。どれぐらい財務諸表と実態のギャップがあるのか、そこを表現することによって財務体質が改善できる。それをやることによって高収益運送需要になりますよ。運輸安全管理ができます。コンプラ対応ができます。で、魅力のある職場が形成でき、ドライバーが充実し、よそから、こっちの水は甘いよということでね、運転手さんいっぱいいます。どっかで働いてます。最近は大手の運送会社さん、もしくはメーカーさんが募集してますね、ドライバーさんね。要は下請けさんが集まらないんで、メーカーが自家輸送をやり始めてますね。そこに対して提案、本来はアウトソーシングしたいです。面倒くさいドライバーさんの管理は外注化したい。だけど集まらない、言うこと聞いてくれないんで、自社物流を始めている会社が多い。余計ですね、製造メーカーさんが募集かけたらそっちに運転手さんが現れちゃうんじゃないという傾向になります。なので魅力のある職場を作んなきゃ絶対にいけないんです。運転手さん集まってきません。あと荷主提案力、先ほど言ったように荷主さんもアウトソーシングしたいんですね。それを提案できる会社であるかどうか。で3つのステップですね。成長産業化の3つのステップ、これも繰り返しです。財務諸表の改善、利益の適正化で高収益運送事業に持っていこうじゃないですかというですね。はい、じゃあここで、さっきの4つのステップのうちの1個目です。財務諸表の改善。ちょっとこの辺からいきたいと思います。上、これはですね、今日のタイトルになっているのは時価資産時価会計特別講座ということで、時価会計というとですね、税理士さんの袋だらけにありますね。大嫌いです。税理士さんたちは時価で会計するのも税務会計を取り入れているからです。で、税理士さんというのは税務署、税務対応の専門家であって、会計の専門家じゃないんですね。なので、会計の専門家は時価会計よく分かっています。実態に近いのは時価会計ですね。その会社の本当の企業価値は時価会計でなきゃいけないんですけども、それを処理する税理士さんたちが時価を非常に嫌います。なので、まずここはですね、とりあえずこういうことだということで、まず見ておいてください。この会社はですね、流動資産3000万円、現金100万円積んでます。預貯金が900万あります。売掛金が2000万。売掛金2000万だと大体どれぐらいの規模か想像つきますよね。10代から20代の方ですね。1台あたりの売り上げが100万円とするとそういうことです。70万円だともうちょっと 1.5 倍ぐらい、15代から30代。
でこういう会社があって車両番号100万円でした。でこの会社の資産合計3100万円で負債の分資本金500万円かけて投資して負債が買掛金1000万短期借入金500万超借り換え2500負債の合計が4000万4000に対して3100万しか資産がないので自己資本はマイナス900万500万円の投資資産も1400万円の赤字が削って結果900万円これ債務超過という状況ですね。じゃあこの会社の車両番号実際に100万円って書いてますけど何台あるのか売上2000万から1000万ですねこの会社ね売掛金が30日サイトだと2000万の会社です保有台数何台あったんでしょう10台です10台の会社です保有車両平成17年式の4トンの1円5価ですね19年式の大型の運輸1円20年式の悲しいですねこれね1円で23年の2度のゲートバウンと24年の平ボレがあって税務上簿価は100万円だけど実際にトラックの査定をしてみましたこの会社は170万から始まってトータル2500万ですねそうすると決算報告書に載っている資産価値は100万円に対してこの会社実際は2400万円も持ってるじゃないかということですねこれをもう一回ちょっと戻します時間にした場合有形